自分の肉を持って散歩に行くの。もろもろの肉をすでに死にせおく。いかんが不死をなるく、しかあれば死の本日へと浮かぶ日や。東方天神島を散歩に苦労するは、自身および最新法の真に、骨髄を苦労しかけまするなり。すでに三方の不読解に見えぬすなわち一味なり、すでに一味なるがゆえに三方なり三方の不読、すでに自身および祭祀の皮肉骨髄を現状する将軍の弁当を含むなり、今して尊の焦燥を起こして仏教の皮肉骨髄を参集すべきなり、今この神社は発心になり、呂者びくいかでか不死をならん、無心不死をならん。それによりて一人たちまちに発すれば一心に従いて発するなり、一心に初めて発すれば、ふうわずかに発するなり、おおよそ苦学無学の発心すると、初めて一仏性を取得するなり、次第御恩を巡らして、同心に修行をすれば、どうぞ。総目障壁を巡らして、同心に修行せん、どうぞ。でし。次第御恩と総目障壁と同産なるがゆえなり、同性なるがゆえなり、同心同情なるがゆえなり、同心同義なるがゆえなり。これによりて仏様へ家宝く念相国心の勉強をあり、これ仏母大心の様子なり、こそは一時の対象同者なり、人来は法幕の法幕さんの第三章の国民なり、法山には重視をあり最小す、かれこれ、紅白の総敵を握って仏様伝説を消しつつするなり、これ、老活限定の力、改良限定なることを勉強するなり、相当動物ともは老限定なり、欲しくなり、欲しくなり、相当等の限定を得たるがごとくは、物その情報をあらざるなり、動物の限定を得てのち、差別さとするなり、相当等はついに人魚に決す真実の不読力、武将の主練は人形なり、人内に善が知られずと言うは、仏語にあらず、方法、武士、人魚に決すといわば武将もまた人魚に決するなり、武将もし人魚に決せずば方法また人魚に決すべからず、光はこれ何の所在ぞ、無意と解く、解き、無意と解くなり。正義は、菩薩は正義において差し対象発心の時、一向に、お来を求めて剣をにして、どうすべからず、他の一年の不読は、貧困にして大体なし、如来分別して、かず、無効にも、すこと当たらず明らかに知るべし、将棋を伝来して発信するこれ一方不母大の一年は一層一国と同じかるべから同じかるべし、一生一死なるがゆえしかあれども六六の人も不外祭も王も不外祭も文豪も文豪としてぐらいこれを分別しとも人をあるべから、踏みかねてなおそこのぼり、ひとししとも真のぼるべきがゆえに不動人なり、一年の人口無害体なるがごとく、一層一目一石一画の人口も無害体なり、一層一石もし、七尺八尺なれば、一年も七尺八尺なり、発心もまた七尺八尺なり。しかあれば、すなわち、妙を信断、周囲仏
なんとか
その百千万発をね、一発バカンと大きな、まとめてた、百千万発の息をバカンと一発まとめてね、息したりね、ある人がその一発の悟りで、あとは息しないで、すませやないで、こう、もし思うとしたらね、これは息が悟る、呼吸にならない。悟りだってそうなの。悟りだって、一発ドカンとはね、いいとこし、当てといて。それで、その悟りの境界で一生を過ごしたいと、こう思うとしたら、これはね、生きた悟りじゃない。そうでない。本当に、発心百千万発、そして初めて生きた悟りだということを、これはよく知っておかなきゃ。それでね、だから、その今の発心百千万発の後に書いたのがあるでしょ。一発も大心を百千万発するの、首相もまた格のもとし、力あるに発心は一発にして、さらに発心せず、修行は無料なり、超過は一生なりとのみ聞くは、仏法を聞くにあらず、仏法を知れるにあらず、仏法に合うにあらず、終わって、結局今時なんか一発悟りを開いて、継承しましたとか、なんとかそういうつもり、これは仏法を知れるにあらず、仏法を聞くにあらず、仏法に合うにあらず、こういうこと。それで、道元禅師の言う、仏法としての羅列、そういう生きた悟りの話なので、精神的な悟りの話でないと。で、今度この今日これこの仏無上心の前4回目なんです。それでもう今日のうちにこの全部を読み終わるつもりでいるもんでね、まあ初めての方もいられるだろうけれど、まあいつもそういうつもりで毎回ね、今まで読んだところをなるべく一応繰り返しながら概略を話して先に進むんですが、もう今日はそれはやめていきます。だけど、とにかく今言ったような、道元禅師の座禅は、本当の我々の宗教生活の話。宗教生活っていうのは、今宗教っていう言葉を使うと、非常に誤解が多いんでね、ご利益を取るためにね、それで、神様を拝んでる、神様を拝んでるっていうのは、これはまあ、本当の意味の宗教生活になってない。で、本当の意味の宗教生活っていうのは、そんなもんじゃないっていうことは、まあ、これからお話ししていくわけだけど、とにかく、この前の、百千万発の話に続いてですね、今日のところは、こういう、具体的にね、そういうまっさらな、宗教生活をするということはどういうことかというと、本当の自分の生の命をね、いつも拝みながら生きていく、そこの行において初めて成り立つんだって話がこれから読むところの話なんです。それで釈迦牟尼仏の玉は、今日のことですよ。釈迦牟尼仏の玉は、和食を奪い、雲南市善女に、大使の肉を持って三方に供養し、自身の肉を持って三方に供養し、諸々の肉捨てに、死に背を向く、肝が不臭なる。しかあれば知りぬ本日、全部がの医薬総合伝人等を参考に扶養するは、自身及び大使等の心肉を持つ髄を扶養し立てまつる、ね、これをここでね、
今日はその供養参謀っていう、この参謀に供養し、参謀に供養、あ、参謀に敬意しですね、それから参謀に供養する、そのことがね、どんなに大切なことであるかってことをまずは、その聖徳太子のね、十七条憲法っていうのね、これはまあ聖徳太子っていう人は、日本に初めて仏教を取り入れた人だけど、私聖徳太子はやっぱりさすが聖徳太子偉かったと思う。というのはね、その、聖徳太子の十七条憲法ね、まあご承知であるあれね、あれだけど、それの地にあったの、意味は厚く三宝を敬い、三宝とは仏法僧なり、すなわち師匠の十万国の極集なりっていうのが書いてあるけどね、厚く三宝を敬い、仏法僧っていうね、三宝、これも悪山、なぜかっていうと、その三宝を敬うっていうのは、三宝こそが師匠の十期、師匠の十期っていうのは、師匠っていうのは男性師匠、化粧大将っていう師匠なんだけど、まあ生きとし生けるもの、生きとし生けるものの十期っていうのはついに帰すると本当に帰るところですね。だから万国の極集っていうのは、このあらゆる国の政治の本当の根本精神でなくちゃならないという、そういうことですね。それでそういう、だからその聖徳太子っていうのは、そういう師匠の時万国の国主という、そういうその三宝っていうのが、そういう要するに行き着くところに行き着いた、一番大切なことだから厚く三宝をやめて、もう抑えるべきところはちゃんと抑えて、そうして、仏教を日本に取り入れた。それによって私、聖徳太子はやっぱり偉いと思う。それからまたね、道元禅師の、その、聖宝玄奘の、計算法の巻きで、ね、法はね、大智度論の言葉を言ってんだけど、その、何がゆえに、ひとえにこの三に帰するや、この、どうして三宝に帰するのか、のね、答えは、三種は必要基礎なるを持ってない。必要基礎っていうのは毎度、あれしますけど、こういう意味です。して何て言うんどういうことですかっていうね、この必要だ、これ結局つまりっていうのかな、つまり帰るところ、なぜ参謀に帰依するんですかって言った、そしたら参謀とはつまり帰るところ、我々がつまり帰るところ、で、ね、まあこれ、まあ、沢木同士が行き着くところに行き着いた日本語で訳したけどね、本当にね、仏法僧の三宝に帰依するってことはどういうことかというと、我々の行き着くところへ行き着いた生き方だからだっていうことですね。もうこれが大事。それで結局ね、そのまず三宝に帰依する、三宝に帰るというのね、これが仏教としての我々の宗教生活の根本です。で、普通のね、まあそこら辺にね、まあ、仏教の本屋なんかに見てもらったらお経本がたくさん出てる。だけどそのお経本のどれもこれもね、各種も問わず、一番最初に三喜来分という
それから三期演舞って、そのところはね、その冒頭にその土俵上にまで、それで、これはね、このそこは日本仏教の不思議なところなんだね。それほどね、三期演舞ってのは大切だって言いながらね、その三期演舞仏法僧の三方に帰依するっていう意味がどうしてそんなに大切なのかっていうね、話を書いてある方も私はまだ見がそれからまたどこの、仏教のお話に聞いに行っても、まず三方に帰依することが、本当に大切なんだってお話まだ私聞いたことない。そこは日本仏教の不思議なものですね。つまり日本仏教というのが缶詰として、ナムキエ仏、ナムキエ法、ナムキエ僧って唱え事にして、それで全てが日本仏教の場合唱え事で終わっている。で、ね、私が、ね、あれして、まあ、一生懸命やってることは、もうそういう日本仏教が全てが今日のことを缶詰にして、そしてそのまんまこうあっちやったりこっちやったり、その倉庫の整理してるようなもので、それに対して私はもうこういうつまんないことはしない。どれでもまず缶、その缶を開けてですね、それでこれ自分で食って、そしてあ、こいつおいしい、だから皆さんもお上がりなさいという、そういうこの会話でよく書いてだからお互いに食べる会なんですからね。そして今はね、だからここに参謀ってことが出てきたから参謀のお話にしたいんですけど、普通にはね、参謀っていうと、鬼仏金仏、要するに仏さんを彫刻ですね、あるいは仏さんの絵画像、それが仏と。それで法って言えば一切経の書いてあるお経文だと思う。それから僧といえば剣髪剣炎、要するに頭を閉じて、衣を着ている坊さん、まあこれが僧だと思ってるんだね。まあそういう面もある。そういうこれまああれだ、参謀にはね三種の部族があるんです。だいぶ一体三法、厳正三法、十二三法を取れないっていうことで、十二三法っていう点から言ったらそうですね。だけど、本当の根源的意味は、一体三法です。だから、その辺のお経の本に出てくるね、三機械門ので、三機械門ってのはあれですね、国土式の時も唱えるし、それからお葬式の時も唱えるし、まず南無帰依仏って言って、それから南無帰依法、南無帰依僧、帰依仏無上尊でしょ。
東京。これが、あの、短期解剖です。だから、ナムピエムズ、ナムピエホ、ナムピエソ、ピエムズ無常尊、ピエホリジン尊、ピエソ和合尊、ピエ仏教、ピエホ教、ピエ長教、こういうの。で、この、このナムっていうのは一体何かっていうとね、ナムっていうのは奇妙。奇妙っていうのは命に変える。頭、昼間頭働かしてると
で、思ったようになるとならないと。これは元から来たら夜中の息のね、出る息と吐く息との違いぐらい。そういうことで、それでそういう生の命をまずもらう。これが、その、ジーズス無常尊という、その、この、無常、無常、一気に、和合というのね、私、毎度言うけれど、仏教の話はね、いつでも他との兼ね合いの話してるんじゃない。もう、全く生の話するんですからね。だから、無常っても、これは下、これは上って言うんだ。で、上下があって、比較、これは比較の問題だ。これは今、比較の話じゃない。比較を超えてるっていうのは無常なんですね。そして、この理人知っても、地理と宝と分かれる以前が本当の理人。それで、地理を離れるって言うんだったら、宝も離れる。地理も宝もないところが本当の地理宝を離れたことですね。そして今度和合尊仲良くするって他と仲良くするって話じゃない。もう立ち物はないんだ。自分と他人とって分かれる以前ね、見ると見られると、それから自分と自分の住まう世界、あるいは自分と他人と、そういうのが全て二つに分かれる意味というのが本当の和合。出会うところは正義。で、そういうのを、そういう本命を拝むという、これは三方ですよ。だからつまり、比叡っていうのはね、比叡っていうのは、まあ、これ、比叡三宝の巻になります。聖光源の比叡三宝の巻。人は、人を投げて、自分の身を投げて帰るっていう。だから、絵は絵ブックなんです。それを本当によりどころとする。で、人の層は、例えばこの地に住むがごとし、だから、本当に、自分の思い、自分が生まれてきた親のところに帰るよ。それから、エブクは例えば民の王に来るが、いわゆる夫妻の言い返しを言っているの。結局、本当にそれを、そこへ帰って、そこをよりどころとして、そしてそれを土台として生きる、こういう意味ですね。で比叡仏無常尊でも、今言うように上と下とって分かれる以前なんだ。それで二つに分かれる以前の生の本命の力、だから決してそこに感じて向こうにあるんじゃないですよ。この私自身に与えられている生の本命の力、これは生の本命の力っていうのはあらゆる二つに分かれる意味で、そういう生二つに分かれる以前の生の命を尊しと満たしますと呼ばれる無常尊。それから比叡法理人尊というのね、宝とゴミと地にあったのって、ね、そういうね、どっちかっていうんじゃない。どれだってこれだって多い命でないものはないっていうこと。それでどっちへどう転んでも多い命であるっていうことを尊しといたしますっていうのが、これ比叡法理人尊。それから比叡僧和合尊、これもね、出会うところ全ては我が多い命であることを尊しといたします。これが
ケーションはゴーソンという意味です。こういうね、結局の話、その本当のお命を放火していたしますということを3つには言ってるわけです。それで比叡仏教、比叡法教、比叡僧教というのはそういうお命に帰り終わりましたってこういうことですね。だから事実としてね、そういう生の命を私が生きておりまするっていうこと、本当に分かれて、何もこれから改めてね、イエスじゃないじゃん、もうこういう生の命を事実として生きてる、そんなことないなねまあ考えたとしても、その考えたのはこれだ、そういう生の命が湧いてきてる、だからもうそういう生の命から落ちこぼれるってことは絶対ないんです。我々も本当に消えし終わってるんですね。そこが大事です。ものがね、今我々の場合、頭の先っぽだけを俺だと思ってるでしょ。もうだからね、ナムキエブツっていう感じですね。ナムキエガヨクっていうかナムキエガヨクって言って、そのガヨクの方ばっかり消えしてる。そしてそのだから、ナムキエガヨク、それでナムキエホーリジンソンという代わりにね、ナムキエマルカバスカというね、あれがこれがの話でしょ。そして来るか食われるかいつもなんとか空か食われるか、そういう分別な判断して、なんとか何の日へ生き残りみんな今の私作っている今の世の中の人を見てると、生き残るっていうだけでこう大騒ぎしてアップアップをやってんだね。なまだね、いろいろ変わらなくたっていいんだよ。私なんかもう生き残るなんて考えたことない。どっちどう転んでも多いんだ、違う。だからね、ゲーホー・ホーリジンソンっていうのは、こっちへどう転んでも多いのちであることを尊としていたしますって言うんですよ。それに対して、なんとか、あれかこれか、空か食られるか、生き残る。生き残ることだけを良しとする。そして消えそう和合損の代わりにね、なんとか生き残るためにあんたに消え金儲けするだけだ、金儲けするだするだけで生き残るんだからね。まあ、金儲けだけで生きているということになっている。その辺ね、今比叡三宝と、それから今我々のやっている何を尊しくとするか、結局ガヨクと生き残ると、金儲けと、それらを尊しとするっていうのは対照してみるとよくわかるじゃないですか。そしてね、それはもちろんね、我々事実としてこの世の中に生存する、動物なんだからね、生き残るためにあれするのももちろん結構だし大切なことだ。しかしながらね、我欲と生き残ると金儲けだけで、それを最強最高の落としといたしますっていうね、ところで来ると、それから先があるからね、あれはやっぱり結構さ。
ついてはね、もし生き残れなくなったらどうだ、あるいはね、もうどうせ我々最後は死んでいくんだからね、その死んでいく時はどうする、もうその時は全くね、その死ぬ用意がされてないと。それで、私もその、大体あれでしょ、年だから私の友達たちもみんな年だ、みんな寂しいような顔してるとかね、どういうこと、結局その死ぬ用意がされている、それでもう死ぬってことは怖いもんだともう決め込んでんだからね、死ぬってことは怖いもんだって決め込んどいて、もう死ななきゃならないっていうのがこれは怖いに決まってる、三段六法から言ったんです、それでね、みんなはもう、怖いんだね、で地獄の底に真っ逆さまってる、そういう気分だ、それでその点ね、だから我欲で生き残ること、そして金儲けっていうことも世間的には大切だけれど、しかし根本的な恩命基盤としては、そのどうしてもね、恩命こそを最も尊しといたしますというね、この計算法のね、この価値転換をしておかなくちゃいけないということですから、この価値転換なしにね、あれしてる今の社会の世界、世間のやつは本当にかわいそうなんだ、だからかわいそうだから私一生懸命喋ってんだ、ところがそれを聞かないからなおかわいそうだ、それがわからないっていうのは私はね、まあ、好きなようにやってもらってしまう。結局の話で、だから、今、ナムキエムズって、一切二つに分かれる以前の生の大命、この大切にし、あれかこれかじゃない、どっちへどう転んでも大命、そして、今、出会うところ、すべて我が命。そういう命をね、お命を本当に尊しとするっていうのが必要気象、つまり行き着くところに行き着いたその私の生き方だっていうのと、それだけはよく自分自身で振り返って考えるべき、それでだから本当にね、そういう比叡三宝っていうことをね、あれするためには尊しとするってことは、またそういう供養三宝ですね、本当にそれに捧げ切って生きる、これを実際行ずる、これが供養三宝です。でその点で今の地球上の人類を見渡してみてね、そういう意味でね、私が一番文化人と思ってるのはビルマ人だと、そのビルマ人っていうのは今の地球上の人類とはとても付き合いきれないというのは鎖国してるけど、鎖国してるから我々長い間ほとんど入っていかれないので、中の事情がよくわからないけれどもね、で、もし中の事情へ入っていけば、それにはそれなりの問題もあろうけれど、しかしながら、それにしてもね、ビルマ人というのは、三方を尊む国であることは間違いない。で、そういう意味でね、ビルマ人、今のビルマ人は本当に今の地球上の人類の宝だと思う。これなんとかどこまでも貫いて、そのいずれビルマっていう素晴らしい国、これを真似しなくちゃなんないってね、地球上の人類が価値転換する時が来ると思うんですね。それまでビルマ、三方を大事にするっていう気分を貫いてほしいと思ってたけどね。
馬鹿にしてる。それが馬鹿。本当は我々ね、外国が金儲けってそれだけを価値としてる。これがね、そういう物差しで見ればこそ、このビルマみたいな、ね、文化の高い国を世界観を持つ。これ物差しにいかんと思う。今ね、その物差しをまっさらな重い命自慢に置き換えて、もう見直してみたら、この我々がいかにね、いかに野蛮な低級な国であるか、よく知らなきゃ。それこそね、ディシルマネって言って、老人がさ、老人たちがね、海外旅行に行って、買い物旅行に行くっていうのね、これほどくだらないことはないと思う。若い人が行くのはね、こう視野を広めてもらうために、大いに行ってもらったらいいんだけどね。老人たちね、もう、噂がねえけど、海外旅行に行ったって言わないと。どうせもう、片っぽは足、片方で突っ込んでんじゃん。片方で足、片っぽ突っ込みながらね、こんな浮いたことするより、まず、この両足突っ込む。前に死ぬ用意しとかなくちゃ、その死ぬ用意していないで、そしてその口紅つけて、そしてその金物だけ持って、そして買い物の量を持って、それでいいもんだと思う。これがいかにその未開やばいな永久である、永久であるかというのよく知らなくちゃってね。で、いや、その点ね、今のような金と物ばっかりが氾濫している時代に、子供一つも育たない。金と物に荒れたば、荒れ果てた子供しか育たないでしょ。結局、子供一つ育たない。だからまあ、今いる老人地区でも、結局、まあ、その買い物旅行してるときはいかにもいいみたいだけど、何そっから先ある、いつでもそっから先あるって知らないなんだね。今は結構なことってそっから先ある、今度は体を動かなくなる、それですることがなくなる、そういうことになる。だから我々根底においてね、とにかく散歩を、厚く散歩を敬い、散歩を大事にするっていう生き方、もう本当に大切にしましょう。それで、それが宗教生活というもの。しかあれば知りの本日に出てくる、ガム、医薬、走行、伝品等を参謀に運用するは、自身及び、祭祀等の真理の一つずいを供養し立てまする。いやだから、観光に供養するって言ってね、その祭祀の真理を切り取って持ってこられてもね、困るんだよ。ベニスの商人に案内して、帰ったものを、肉を切り取ってきましたって。そうでない、その今の祭祀や自身の肉を切り取ってってことはね、本当にそういう全ての自分の生活を宗教で、お命を拝むっていうことにね、悩んでるっていうのは、それが、祭祀、自身の肉、真実を供養してるってことですよ。それで結局だから、供養参謀っていうのはね、大体が我々ね、言うけれど、天地いっぱいの命生きてんだもん。今いるね、夜寝ている時を意識してるっていうのはね、これ天地いっぱいのとこから生きてるんです。私が生きてるんじゃないの。全て忘れて、このね、投げ出しているところでもちゃんと生きてる。天地いっぱいのところで生きてる。だからまた天地いっぱいの空気も呼吸してる。だからこれ空気って言ったって、本当にこれ天地いっぱいのとこから
ちを生きてるから天地いっぱいの命として生きる、こういうこと、これが供養三宝。で、すでに三宝の学会に入れるから、この入れるだから決してね、無理やりにね、三宝の中に放り込もうというんじゃない。これからね、放り込もう。そうじゃない。経営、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 総協だ。もう、三宝の福の会以外ないんだ、この人は。それをただ、本当に知ることだ。で、だから、大体三宝と供養と二つはない。二つに分かれる。全てが三宝功徳会中の出来事、これを一味、すなわち一味なる。三宝、三宝の功徳会に、すなわち一味なる。すでに一味なるがゆえに三宝、これ二つに分かれるんで、天地いっぱいの命だ。三宝の功徳、すでに自身および祭祀の皮肉骨髄を現状する将軍の弁当を工夫なり、で結局の話だから、そういう三宝の功徳ですね、天地いっぱいの命、それがこれ自身および祭祀の生活の別般に至るまで現状すること、それが正門の伝統工夫だ。で今捨て損の焦燥を起こして、仏道の皮肉骨髄を採取する、これはまあ先にあれですね、近森仏の玉と上行出現時割と大急上と同時上とあったですね。それでそれを受けて、だから今大体我々ね、もうお釈迦さんが悟り開いたとき、お釈迦さんというのは、お釈迦さんの悟りはね、俺だけが悟り開いたんだから、我と大地不浄土、同時浄土、この自分が、要するに、ははぁ、お釈迦さんはね、ははぁ、俺は天地いっぱいの命を生きてんだ。で全て天地いっぱいなんだ、そう悟られたところに、そうするとそのお釈迦さんの悟りの中に、私天地いっぱいとしての私たちももうみんな悟られてるんでしょう。でそれが世尊の焦燥だ。それを天地いっぱいの一本命を起こして、仏道の皮肉骨髄を参集する、我々ね、俺だけの話でじゃつまんないんだ。そうじゃないね、我々その全て天地いっぱいのために働くっていう、天地いっぱいの命を生きてるから、天地いっぱいの命として天地いっぱいのために働くって、そういうつもりでないとつまらないんですね。いや私一生懸命今この前も話したけど、お命手帳っていうの書いてるのね。それは私人類のために、人類の、知恵のために書いて残そうっていう、そういうのをやってたね。これはなかなか言ってば結局ね、俺だけの悟りの話だ。そんなものはつまらない、そんな話すんだよ、ね、まあ、悟りきれるとしゃべる、そうでない天地いっぱいの悟りの話で、ね、それも天地いっぱいの人類のために残してやろうって、それつぶれてから、まあ、私は人類全部のそのパイオニア、そのトップを切ってやってるって、そういう気分でやってるから、それで何もね、私だけがそうです、いや私はこのそのお命ってちょっと書いててね、今までは私はね、次の時代は俺が作るんだ、俺は一緒、人類で一緒に作るんだって、そう
さにね、仏教のね、菩薩の誓願と、ピタッと合ってる。ああ、俺は生来の菩薩だって、まあ今まで考えてたんだね。ところがこのものになって一生懸命お祈りして書を書いてるうちに、分かったのはね、実はね、これ、東洋と西洋とっていうね、文化がね、出会う。これは紀元2、3世紀の頃、仏教、インドの仏教圏内にギリシャ、ローマの文化が入ってきて、そこで大乗仏教というのが起こった。そこでね、岩礁の菩薩、岩に生きる、西岸に生きる菩薩という人間像ができたわけですね。発生したわけです。そういったところが、結局東洋人というのはまたそういう菩薩っていう、岩礁の菩薩、岩に生きる、西岸に生きる菩薩ですよ。そういうのをね、缶詰に入れてそしてまたそれをあちこち倉庫の整理してたわけです。それでだから岩礁の菩薩っていうのは生きることなしそのまま固定して缶詰になって、それに対してね、私が生まれた時代っていうのね、これ生まれてそれから育った時代っていうのはちょうど大正から昭和の一桁の時代です。この時代がね、私つくづく思うのに、東洋の文化の中に西洋の文化が高等としてね、入り込んできたっていうのを実感させられる時代。今になっちゃね、もう 何もかも、めちゃくちゃで、おもちゃ箱をひっくり返したって感じになります。それに対して、大正から昭和の初期っていう時代で、これ明治の時代まで、西洋、一二三って言ってね、そして、非常に西洋の文化が高いって言うけど、それで、日本の文化、東洋の文化が低いんだ、こういう、卑屈感を持って、それに対して、大正から昭和の初期ぐらいにはね、そういう卑屈の感はもうなくなって、東洋の、素晴らしい、東洋に素晴らしい文化があるんだってことを自覚し始めて、そこへね、西洋の文化っていうのがその頃入ってきたのは、航空機で飛んでくるんじゃないかからね、ヨーロッパから少なくとも、3ヶ月の時間をかけて、汽船に乗ってこなくちゃ来られないって言ってたから、そんなに、ワンサーが入ってこない、少なくとも社会の上流階級だけで、大学の先生とかね、あるいは学習の一級の学者とか、あるいは実業家でも一級の人、それだけは日本へ入ってきてるわけ。それでそのものも入ってきたものといっても舶来物、いやもう一級高いものが、その高級品だけ入ってきてるんだからね。だから